名古屋市在住の資産家さん、その財産の分け方、税務調査で確認されるケースもあります。実は税務上注意したいポイントがあるんです。知らずにやって大損する前に、元国税調査官の税理士さんの話を聞いてみませんか。2026年8月22日、元国税調査官の税理士の先生をお招きして、賃貸オーナーのリスク診断と対策を解説する無料セミナーを開催。終了後は個別相談も OK。定員があるので、今すぐプロフィールリンクから LINE お友達登録後、セミナー参加と送ってください。元国税調査官の先生って聞いた時、僕も悪いことしてないのに無駄に緊張しちゃいました。定員達し次第終了となりますのでお急ぎください。